阿美族的唱歌的感觉就很像刚刚那首歌那样。ちょっとやってみます。哈呜啊咿呀那咿呀哦嗨呀，这是我的部分。これがスミンさんが歌う部分でメインのところで。可是有朋友都知道。那回答的部分。はい。でレスポンスの部分が。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。これが皆さんが歌う部分です。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哈呜啊咿呀那咿呀哦嗨呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哈呜啊嗨呀哦咿耶呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哈呜啊咿呀那咿呀哦嗨呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。哈呜啊嗨呀哦咿哟咿哟嗨呀。哦嗨呀咿呀哦嗨呀。这样会了吗？できますか？这是我的哦。これがスミンさんの部分で。你们要唱的。皆さんが歌うのは。嘿呀哈嘿呀。嘿呀啊嘿呀。嘿呀哈嘿呀。嘿呀哈嘿呀。哦安嘿呀咿呀呵咿哟呵安。嘿呀啊嘿呀。呼啊咿呀呀那咿呀呵咿哟呵安。嘿呀哈嘿呀。可以吗？这个简单。嘿呀咿呀呵啊。